無理に睡眠を短くしてもマイナス効果の方が大きくなるでしょう。無理をしたツケは後で必ず来るものです。視聴者の皆様が活力あふれる日々を送りたければ、毎日適切な睡眠をとりましょう。あなた運がいいんだって。はい、こんにちは、占い師ケンケンです。本日もケンケン TV やっていきたいと思います。今日の議題はいつも僕が質問される僕個人的な情報の件について、返答を先にしながら動画を撮影していきます。本日はショートスリーパーについて話すんですが、よくインスタグラム質問でケンケン先生はショートスリーパーですか、いつ寝てるんですか、 YouTube のコメント欄にハートマークを押しているのはスタッフさんですか、先生だとしたら24時間起きているんですか、というクエスチョンをよくいただきますので、それについてまず返答しますと、僕は結構変則的で睡眠が浅く、ちょっとずつ細切れにしか寝られないタイプなんです。3、40分寝たら目が覚めて、コメント欄をチェックして、また眠くなったらそのくらい寝てと、最近 YouTube を始めてから特にそれがひどくなりました。 SNS 中毒依存症に近いものがありますし、僕のパターンの生活方法はおそらくダメだと考えます。医学博士ではないので、どこまで何が良いか悪いかという結論は出せませんが、ぐっすりと長時間眠るということはこの年齢になってほぼなくなりました。前述しましたが、体調などのせいか YouTube のせいか原因は不明ですが、今日はショートスリーパー、いわゆる短眠について解説していきますので、最後までお付き合いください。当チャンネルは規約違反、プライバシー侵害などの動画はアップできません。最新情報は Twitter にて、無料の人生相談は週1の Instagram ストーリーでやっています。動画で紹介した詐欺や詐欺師、霊感商法はケンケン TV 公式サイト気づこう会、感想学を学びたい人は感想学のすすめ、令和最新のデータに基づく生命判断は生命判断あやをご使用ください。各サイト SNS ご視聴フォローしていただけますと幸いです。よくショートスリーパーについての質問を皆さんからいただくのは、ショートスリーパーの人間成功者が多い説という噂が世に広まっているからでしょう。それゆえ、成功するにはショートスリーパーにならないといけませんか、ショートスリーパーじゃないと出世やお金持ちになれない、というコメントを日々皆様から頂戴します。僕の持っているデータにもその答えが無論ございますので、今日はいろいろな方面からその回答をしていきましょう。それでは本日の項目です。項目1、ショートスリーパーとは。項目2、ショートスリーパーになれるかどうかは遺伝子次第。項目3、睡眠時間が足りないのはデメリットだらけ。項目4、日本人の4割が6時間以下の睡眠。項目5、睡眠不足でコンディションが悪化すると自己効力感が下がる、の5項目でいきましょう。よろしくお願いします。ではまず、項目1、ショートスリーパーとは、です。ショートスリーパー、ショートスリーパーとワード自体は現在よく耳にしますが、しっかりと分かっている方はどれくらいいるんでしょうか。定義づけですね。1日何時間以内の睡眠だったらショートスリーパーと呼ぶのかなど決まっているんでしょうか。軽めに解説していきますと、ショートスリーパーとは短い睡眠時間で健康を保っていられる人間のことであり、短眠者とも言う、と説明がありました。ただ短い睡眠で過ごすだけでなく、健康を保っていられるという部分が重要みたいですね。睡眠時間が短くても不健康でしたら確かに意味はありません。もう少し深掘りしますと、1日の平均睡眠時間は7から8時間程度が健康的とされていますが、中には6時間未満でも生活できる人間がいてます。ナポレオン、エジソンは4時間、フランツ・ヨーゼフ1世は3時間しか寝なかったという説がございますが、真偽のほどは不明です。立証されているショートスリーパーで日本の芸能人である武井壮は、2時間の睡眠が通常の人の12時間睡眠に匹敵するほどのレム睡眠の少なさという特殊な体質のため、物心がついてから4時間以上の睡眠を取ったことがないということが番組の検証で明らかになっています。さすがは百獣の王を目指す男ですね。寝ている状態から通常人間と別格というのは素直にすごいと認めざるを得ません。ショートスリーパーは平均的な睡眠時間7から8時間の人間と比べてレム睡眠が圧倒的に少ないんです。ノンレム睡眠の時間はほとんど差がありません。そのため通常の人よりも睡眠時間が短くても特段不調を訴えることはないとされています。睡眠専門医の多くは、睡眠時間は遺伝子で決められているため、睡眠時間を縮めることは不可能だと指摘しています。年齢によっても睡眠時間は変わることがあり、若い時は睡眠時間が長く、高齢になるにつれ短くなる傾向があり、睡眠サイクル、体内時計が乱れると睡眠時間が長くなることもあるようです。季節でも睡眠時間に変化はあり、夏は冬よりも短くなる傾向があると。ここまでがショートスリーパーについての解説でした。それでは次の項目です。項目2、ショートスリーパーになれるかどうかは遺伝子次第です。全項目でちょっとだけ触れましたが、重要なのでこの部分を噛み砕いて説明していきましょう。明石家さんまさん、武井壮さん、橋本環奈さんなどの有名人はショートスリーパーだろうと言われております。
活動的かつ桁違いの結果を出すという、このようなショートスリーパーの人物に憧れる人は多いはずです。当たり前のことです。結構な数の人がなりたいと願うショートスリーパー、しかし簡単になれそうにはありません。というのも、ショートスリーパーになれるかは遺伝子によって決まると現在の研究では言われております。平均的な睡眠時間を必要とする一般人と比べ、ショートスリーパーはレム睡眠が圧倒的に少ないという特徴があります。レム睡眠とは、脳は起きているけれど体は眠っている状態です。スタンフォード式最高の睡眠の著者でもある西野誠二さんを知っていますでしょうか。彼はスタンフォード大学で教授を務め、長年睡眠の研究を続けてきました。西野さんによると、極端に睡眠時間が短くても元気なショートスリーパーも確かに存在します。しかし普通の人がショートスリーパーを目指すのは危険と、睡眠研究専門家の立場から警鐘を鳴らしました。ショートスリーパーは短眠遺伝子を持つ極めてレアな存在。漫画で言うとドラえもんに出てくるスネ夫の弟スネ継ぐ、ゲームで言うところの悪魔城ドラキュラシリーズのバルマンエくらいに珍しいんです。西野さんはトレーニングで睡眠時間を短くすることはできません。ショートスリーパーを自認していても、実は無理をしているだけというケースもあると語りました。今までに何冊もショートスリーパーになれるとか、ショートスリーパーになるためのトレーニング方法のような本を見たことがあるんですが、それらも全部嘘っぱちだったんでしょうか。それでは次の項目です。項目3、睡眠時間が足りないのはデメリットだらけです。ショートスリーパーは本当にいいんでしょうか、それとも悪いんでしょうか。この項目ではその辺をしっかりと話していきます。今までの解説でお分かりかと存じますが、ショートスリーパーの遺伝子を持っており、短時間の睡眠でバリバリ働ける人以外はしっかりと眠るべきです。睡眠不足が続くと太りやすくなる、高血圧になるなどのデメリットが生じます。他にもたくさんあるでしょう。なぜ太りやすくなるのかといえば、食べ過ぎを抑制するレプチンというホルモンの分泌が減るからです。反対に食欲を増すグレリンというホルモンは増加します。その結果体型が崩れやすくなるというわけです。太る太らないというのは、一般的には運動と食事のみで形成すると思われてそうですが、睡眠もきっちりと関わっているということです。また自律神経には交感神経、緊張と副交感神経緩和の2種類が存在します。睡眠時間が足りないと交感神経が優位になりがちです。それゆえ緊張状態が続いてしまうため、高血圧になりやすいんです。実際にあった例を挙げますと、漫画家またはアニメ業界では、その仕事のハードさゆえに若くして亡くなる人がかなり多いと言われております。クラリスメモリー、ワンダートレックの作品を残した加賀見明さんは1984年8月8日に26歳の若さで亡くなりました。ハードワークで睡眠時間を削った結果の過労死だったと言われております。また最近の出来事ですが、僕も大好きで全巻揃えております漫画ベルセルク作者の三浦健太郎さんは2021年5月6日に54歳で逝去されました。ファンの間では漫画ベルセルクはおそらく未完のままで終わるだろうと予想されていましたが、その通りになってしまい非常に悲しいです。睡眠不足が常態化すると過労死や突然死といった事態を招きかねません。僕たちも気をつけていかないと決して人事ではありません。それでは次の項目です。項目4、日本人の4割が6時間以下の睡眠です。現在令和の僕たちは一体どのくらいの時間寝ているんでしょうか。そして正しい最適な睡眠時間というのは一体何時間なんでしょうか。それをこの項目では解説していきます。ヘルスケアデバイスを手掛けるフランスの企業ウィジングズの調査によりますと、日本人の平均睡眠時間は6時間22分19秒でした。すごいですね。秒数まできっちりと出力していることに本気度を感じます。しかしこのズバリ時間数、これは調査に協力した国の中で最も短くワーストという結果でした。平均睡眠時間が7時間を切っていたのは日本と中国の2カ国だけでした。逆に睡眠時間トップ3に輝いたベルギー、イギリス、フランスはいずれも7時間以上の平均睡眠時間を確保していました。1日に最低6時間眠っていれば OK と思っている人は多いかもしれません。しかし前述した西野さんによると、6時間睡眠を1週間続けた場合、徹夜を2日続けたのと同じ状態になるそうです。正直僕の感覚で言うならば、1日に6時間睡眠を取れればラッキーくらいに考えていました。僕が昭和人間だったせいか、学生時代四等娯楽という言葉を幾人からも言われました。若い視聴者様は知らないかもしれませんね。これは古くからある受験会の言葉で、4時間しか寝ない人は合格できて、5時間以上寝てる人は不合格になるという文章なんです。僕らが中学生高校生の時代、受験戦争と呼ばれていた時代の言葉でして、当時は睡眠はダメみたいな価値観根性論が重要視されていました。これはマジ話なんですが、高校3年生の担任にもできるだけ睡眠時間を削って勉強しろとマジトーンで怒鳴られていました。本気と書いてマジです。
今はさすがにそんなことは言われないかもしれませんが、そのようなワードをいろんな大人や先生から言われ続けていたんで、僕らの世代の人間は僕のように長い睡眠をとるイコールサボっている、イコール頑張っていないというマインドが焼き付いています。なので6時間も寝れたら十分だくらいに今でも思ってるんですよね。何の根拠もなく頭と体に染み付いています。現在の日本でもワーカホリックの人が少なくないんで、1日7時間から8時間の睡眠を確保するのは現実問題として至難の業ではないでしょうか。西野さんは入眠後の90分の重要さを説いています。寝入りの90分で成長ホルモンの一種であるグロースホルモンが最も多く分泌されます。グロースホルモンは細胞の増殖や正常な代謝を促進する作用があります。睡眠のミッションとは、1、脳と体に休息を与えること、2、記憶を整理して定着させる、3、ホルモンバランスを調整する、4、免疫力を上げる、5、脳の老廃物を取り除くの5つです。よく僕にコメントをくださる視聴者様は、資格を取りたくて勉強時間を増やすために睡眠時間を削りたい、お金を貯めるためにダブルワークなどをして睡眠時間を削って働きたいといった趣旨を書かれてこられますが、しかし例えば資格の勉強をするのであれば、記憶を整理して定着させるという部分が必須になってきますよね。でも睡眠時間を削りすぎると、インプットしたものが定着されずに忘れるという残念な事態に陥りかねません。それゆえ結局は資格を取得できないでしょう。それでは意味がありませんので、睡眠時間を削るのは逆効果という話になります。それでは最後の項目です。項目5、睡眠不足でコンディションが悪化すると自己効力感が下がるです。自己肯定感の低さに悩まされる人は結構多いのではないでしょうか。自己肯定感を高めるためには、まず自己効力感を上げる必要がございます。自己効力感とは、アメリカの精神科医アルバート・バンデューラ氏が提唱した理論です。社会的学習理論などで知られるバンデューラ氏は、2002年の20世紀の著名な心理学者というランキングでは、バラス・スキナー、ジャン・ピアジュ、ジークモント・フロイトに次ぐ第4位に入る世界的に有名な精神科医です。自己効力感は自分の能力に対する評価です。何かをしようとした際に自分ならできると信じられる力のことです。自己効力感が高い人ほど充実した人生を送りやすくなります。バンデューラ氏によると、自己効力感を高めるには、1、成功体験、直接的達成、2、代理経験、モデリング、3、言語的説得、4、生理的、情動的喚起の4つが重要となるそうです。4つ目の生理的、情動的喚起は心身のコンディションに関与しています。どれだけ優秀な人でも、睡眠不足によって日常のパフォーマンスが下がりがちになると、仕事やプライベートなどにも悪影響が出かねません。極端な例えですが、あの大谷翔平選手でも両手両足に大怪我をしている状態であったならば、ホームランを打つことは不可能です。能力のあるなしではなく、睡眠不足によって能力を発揮できない状態になることが問題なのです。スタンフォード大学医学部精神科の故ウィリアム・C・デメント教授によると、24時間眠らなかった場合、アルコールの血中濃度 0.1% と同程度、人の判断力が下がるそうです。アルコールの血中濃度 0.1% はほろ酔いに該当します。徹夜は人のパフォーマンスに大きな影響を与えます。西野さんによりますと、睡眠時間をしっかりと確保したスタンフォード大学の運動部の選手は、フリースローの成功率もスプリントの数値も大幅に向上しました。アスリートのパフォーマンスは睡眠と深く関係していると語りました。7時間以上の睡眠によって日々のパフォーマンスが上がるのはアスリートだけでなく、我々も同じです。借金のように日々の睡眠不足が山積みになることを睡眠負債と呼びます。睡眠負債による累積疲労がたまると、生理的情動的喚起が困難になります。結果的に自己効力感が下がり、行動力ややる気も失われるという悪循環が発生します。モチベーションと自己効力感は強く相関するものです。目標を定めてもやる気が一向に出ないという人は、睡眠不足で自己効力感が下がっていないかチェックしてみましょう。確かに僕の相談者さんの富豪や大金持ち、成功者にショートスリーパーが多いのも真実です。しかしそれは天からもらったもので、特訓同行で慣れるものではないので、成功したい人は自分に合った方法を見つけましょう。無理に睡眠を短くしてもマイナス効果の方が大きくなるでしょう。無理をしたつけは後で必ず来るものです。視聴者の皆様が活力あふれる日々を送りたければ、毎日適切な睡眠をとりましょう。もしくは大阪みそのに行きましょう。今宵の歓楽も明日への活力、活力。最後は大阪人しかわからないネタをぶっ込んでみました。というわけで、本日はショートスリーパーについて話しました。本日のテーマのような話から人生相談でも、感想学やオカルト系、占いの裏側まで、どのようなことでも構いませんので、質問フォームやコメント欄からお気軽にメッセージをください。キズ公開にて詐欺師や霊感商法をやっている悪人の情報を随時募集しております。よろしければ高評価やチャンネル登録もお願いします。
当チャンネル占い師ケンケン TV でトラストリテラシーを高めて一緒に運気を上げていきましょう。ご視聴ありがとうございました。